9、そして無性もあり、マイナーチェンジしたタイプかな。こっちガイドレールがある。まだ外してないです。外したガイドレールがこれです。こんな風になってます。前回この節目を取ってね、モヘを抜いてサンプル確認して材料手配しました。ちょっとね、こっちはやりづらいね。これを外してやるしかないかね。これ外せばできそうだね。ちょっとやってみよう。モヘアを入れました。これでリードをちょっと下ろしてみて調子が良ければこの部分を接着剤またはシールで縫って固定します。ガイドレールつけましょうか。
てください。この音を言ってるんですよ。一応今このサッシだけモフェアを交換したんですけど、ちょっとこれ見てください。そうです。部屋内側の方を少し長いのに入れ替えて。これどうしようかな。前編にしちゃっていいですか。また声かけます。止めてください。前編にしちゃっていいですか。はい、全部閉めます。また声かけます。シャッターも点検します。カバーを水洗いしました。もう全然あります。